台風10号、奄美の波浪警報解除、午後11時。7:21土、20、3時26分配信 MBC 南日本放送。台風10号は21日午後9時には奄美大島の西およそ340キロにあって1時間におよそ20キロの速さで西北に進んでいます。中心気圧は985ヘクトパスカル、最大瞬間風速は35メートル、最大風速は25メートルで、奄美地方の全域と種子島、薬東地方の一部が風速15メートル以上の強風域に入っています。台風は次第に遠ざりつつあり、奄美地方北部と南部に出されていた波浪警報は解除されましたが、気象台は引き続き、うねりを伴った高波や強風などに注意するよう呼びかけています。なお、台風の強風域を抜けるのは奄美地方の南部と北部が21日夜遅く、十島村が22日未明の見込みです。